マジな話な。でこれたまにしかやんないから手数料ももらわない。別に一人一人の儲けが大きいわけじゃないから。その代わり8人揃わないとやらない。ごま塩5000万ゴールド。8分の1だったらな、のらりくらりずっと勝ち続けるやつ出るからな。それが面白いんだよ。アルルも最初にガツンと負けてから負けてねえもんな。この前4人方惜しかったです。いやー4人もあれな、たまにやるけどな。あの4人の5000万の時は誰負けたんだっけ。あれシャドネス、中にいる人は5000万。そう、俺が負けたんだ。そう、俺が負けたんだ。あ、来た来た来た。はいはい、愚か者ども。さあ、愚か者どもがこちら、アルルヨピキーから5000万ゴールド、5000万ゴールド。この前4人楽しかった。あれな、そうや、俺が負けたんだ。だ、俺あそこら辺スゴロクを負けて3億ぐらいいかれたんだよな。もう3億ぐらいいかれてると結構よ、マジかよってなるよ。チャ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 、はい、5000万。あの8人ですよ、8人。おい、5000万来たな。3人も5000万割る7。はい、5000万のなんと皆さん5714万返し。5000万の5714万返し。まあアホですね、こいつらは。アホですよねえ。たった、私もね、たった1枚のカードにかけてたいつもなんて歌を23歳の時に作りましたけど、たった1等のルーレットでね、5000万、1日で5000万損したことある人います？今これ放送ご覧の皆様で1日で5000万ゴールド使ったことある人います？装備を買う、装備を買うだったり、ギャンブルで負けるだったり、1日5000万ってなかなかいないと思いますよ。まあ、ナオトは初登場な。ナオトは、あの、フロムは初登場でいきなり1億負けてるからな。ただ皆さんね、1日10億負けはなかなかいないと思いますよ。結構へこみますよ。ナオト、オビワン、アビダイス、タバッサ、タカシ、カドバン、2億、あと2億はへこむね。さあ、というとワルカス呼びましたってなんだ。おワルカスからの、はい、アルル、ナナリ、シオサンマ、ワルカス、さあヨピキ、そして私ゴマ塩ガガ、おあと2名ですね。さあ、おあと2名様いらっしゃいますか。ちょ、ゴーティー無糖飲んでいいですか。いやー、しかしカジノフィクサーもね、連日遊びに来ていただけますが、ほんとギャンブラーいっぱいいるよな。ギャンブラーやっぱみんなタレント性高いよな。いやー、こういうこと言っちゃいけねえんだけどよ、どこ行っても見るコロシアム勢よりもよ、こういうとこにしか来れないギャンブラーの方が風格は感じるよな。どんな放送行ってもずーっと騒いでやってるコロシアム勢に比べて、こいつらのなんか格いいよな。キッズいないもんな、こいつら。こいつら多分ね、みんな経営者とかなんですよ、本当に。これ、小中学生いないと思うよ。みんなこれ、ここら辺はね、絶対、もうリーダー、経営者、投資家クラスなんですよ。5000万とかを、これ面白えな、つって、貼る愚か者どもは。さあ、ヨビキ、ワルガス、ナナリ、シオサンマ、アルル。まあ、俺もどっちかというとね、あの、すごい、その、競技がすごいメジャーになって、どこ行ってもやってるってなると、リスナーが飽きちゃってる温度を感じると、俺も結構やめちゃう派なんでね。だから、コロシアムとかがブワーって蔓延してくると、俺はコロシアムやめちゃう派なんですよね。最初のこう、なんか礎的なものやりたいんですよ。あと2人。だからレグナード TA かな。うん、こちらルールは、
あの、ちょ、何回も説明しよう。これで8人揃ったらすごいね。ちょ、何回も説明したくないんだよな。要するに、ルーレット3点張りをします。入ったら5000万負け。その5000万が7人に配られますと。もう散々説明してきて、リスナーさんも聞き疲れてると思うんで、これぐらいにしてください。わからない人は、一回見て覚えてください。スライムレースでのギャンブルを期待してます。そうだな、ペペ。おい、来たな。さあ、ガチギャンブラーが集いし、おい、コロボポ、ヨビキ、アルル、ナナリ、ワルカス、シオサンマ、そしてゴマシオカカオ、あと1名来たら成立です。皆さん、4億ですよ。一撃4億というね。ええ。4億ゴールド持ってる人はなかなかいないでしょ。アストルティアに4億ゴールド所有してる人は、まあ、3000人はいないでしょ。一応ね、完走、20億ゴールド完走してる人で、まあ、300人か200人から300人ぐらいじゃないかって言われてますけどね。さあ、いかがでございますか。ああ、結構素だよな。じゃあ、あんまり見たくねえけど、ちょっと見るか。あんまり見たくねえけどな。あんまり見たくねえけど。さあ、あと一人が来てくれるまで。いつだこれ。あのフィクサーが13億浴びった瞬間。流した。さあ、あと1名待ち。一発13億4362万ゴールド。これはこの時エリリが張ってきた最高のあれだな。さあ、あと1名待ちですけど、皆さん5000万一発なんで、ちょっと待ってくださいね。だってもう郵送で1回で送れないんだから、郵送一発ないキャッチできないんだから。26億8724。しかもこれ外張り入ってて、これすごくね、ギャラリーの数、このギャラリーの数、ギャラリー超集まってたんだから。バカなことやってるな。バカなことやってるな。本当バカなことやってるな。本当ずっと、まあこういうエリーとかね、まあこういう人たちのおかげ、ね、こういう人たちのおかげでずっとフィクサーが第一線に入れるわけですけどね。まあ俺も昔ほどは人気ねえけど、いや昔ほど人気はないけどね、もう俺ほど真剣勝負してきたプレイヤーいねえよ。ああ、そこだけは自慢だよ俺。もうこんなに真剣勝負してきたやついねえよ。アホだよな。さあ、あと1名いらっしゃいませんか。いやー、もうこのゲーム、ほんとこれ思い出すから、もうあんまやりたくねえんだよな、ほんと。集合写真撮ると思う、こういうアホがいるぞ、アホが。みんな集まって、集合写真撮ろうとか言ったら、お前、ふざけんのもなろうと思って。お前、ロンダルギア、5000万ゴールド。集合写真撮ろうとか言って、てめえ人が13億の勝負するときに何がお前集合写真のことやろ。さあ、ここがラグチェックですね。いや、こいつ気合やったな。しかし初めね、あのエリリは最初4000万ゴールドぐらい負けて熱くなって、もうエルプみたく勝負受けてください、勝負受けてくださいって言ってきてさ、もううるせえなこいつと思って、お前、全財産持ってきたら受けてやるよ、みたいなこと言ったんですよ、俺。そしたら、こいつが、1億いくらの全財産持ってきて、そっから俺がね、連日負けたんですね。その、最初1億2億ぐらいしか持ってなかったエリリーにね、もうほんと、5連敗、6連敗して、最終的にエリリーはね、1億から35億ぐらいの、所持ゴールドになったんですよね。行こうか、来てください。いや、自分に酔う、お前酔いつぶれるわこんなもん、お前酔ってるとかそういうレベルじゃねえわ。あと一人待ち。この時ちなみにフロンフィクサー放送満員。
満員だけどこのコメント量だからね。まあ、嫌よ表示してねえのかな、これ。多分俺、放送枠取った中で、一番あれだね、予約された回だね。お前、これ、ほんと一発だぞ、これ。もう今日と同じじゃねえか、8番よ。あ、皆さん、この時、付け根に穴が開いてます。あ、皆さん、この時、バーンつって付け根に穴が開いてます。もう、この時、バーンつって。で、高子は、つって。もう、この時、バーンだ、マジ。また一発。26億8724万コールド。お前、ほんとだよ。だったら最高だよな。正体は分かりませんでした。1ヶ月で1回負けたことありますか。これ本当見た、もう見たくもねえ動画だよ。机2回やな。さあ、あと1名様。じゃあと1名いらっしゃらなかったらもうじゃあしょうがない。もう皆さん5000万郵送してください。5000万郵送ください。私1億で行きましょう。5000万郵送ください。参加者は郵送ください。小池さんの偽着替えしてな。もう偽着替えするよ、もう。高子、ちょっと怒ったよ。机穴開きはちょっと怒ったね。さすがに怒ったね。高子にとって別に13億とかどうでもいいもんね。たらららららら。たぶん、ゲームなんかで決めないって言ってたのに、机に穴開けてない。いや、さすがにね、もうね、ほんとね、もう負けすぎたね。マジで。もう負けすぎたね。まあ、ぶっちゃけね、リアル100万200万するギャンブルよりきつかったんじゃん。そのリアルマネーがどうこうとかじゃなくて、あの積み上げて稼いできたものを一瞬でさらわれるっていう。しかもその負け続けだからね。もう真剣勝負5回6回7回やって全部負けたかんの俺。こんなに負けんのかやと思ったもんな。もう運営の使者だって言われたんだから、最初 AD 運営が送り込んできたチートキャラクターでフィクサー潰すために、あの降臨したって言われたんだから。もうその AD が運営に RMT かなんかでバンされてんだから。まあ、RMT でバンされたっていう証拠はねえけどな。サルルからが、ナナリーからが、コロボボからが、CO サンマーからが、ヨピキーからが、さあ、おあと1名が誰ですか。アルル、ナナリ、コルボボ、CO サンマー、ヨピキーの。フィグネット、オッケー。ワルカス、オッケー。さあ、ワルカスからが。さあ、ワルカス5000万ゴールド、ナイスベット。ごま塩かがから。じゃあ、行くか。で、1億張るか、1億。今、5000万張るギャンブラー、カジノフィクサー界隈で、6人しかいねえのか。厳しいな。ギャンブラーたちもダイスコンテンツがちょっと難しくなっちゃってから減っちゃったのかな。間違いなくアストルティア1ギャンブラーが集まる場所だったけどな。5000万ゴールド。かっこいいな。かっこいいか分かんないけど渋いよな。
5000万ゴールド、5000万ゴールド、22フロアでお願いします。さあ皆様、5000万ゴールドベッドの5714万返し、5000万ゴールドの5714万返しですね。参加が こちらがロンダルキアの聖地、22フロアの1ルーレット。そんな足りないです。まあここに来る人たちはね、間違いなくその通常のギャンブルベッドを張りに来てくれたらガツンと入れてくれる人たちですから、たまにはこのビップギャンブラーたちをおもてなしするこういうコンテンツをやらないとね。さあ、コロポポ、ワルカス、ナナリー、アルル、ヨピキ、シオサンマ、例外なくカジノフィクサーで通常ベッドで1000万ゴールド以上張ったことがあるプレイヤーですね。もしかすると5000万ゴールド以上張ったことある人たちばっかりかな。この人たちはカジノフィクサーにみんな1億ぐらい利益落としてくれてる人たちだね。さあ行きますか。さあ左上からエントリーナンバー1コロポポ、そしてエントリーナンバー2ワルカス、そしてエントリーナンバー3、私がノバと勘違いしていたナナリー、そしてシオサンマ、そしてヨピキ、ヨピキ、そしてアルル、もう一人がいない。もう一人誰？そういえば熊本に乗りましたか。さあこちら、そういう話やめようぜ。780番。さあコロボボワルカス、ドラクエ楽しみに来ている時にそういう話やめようぜ。コロボボワルカス、ナナリ、シオサンマ、ヨピキ、アルル。あ、そうか、7人でいいんだ。そう、7人でいいんだ。そうだ、いねえわ。8人目俺だ。たまにはこれ、宣伝、宣伝しよ、宣伝。宣伝ツイート、宣伝ツイート。さあ、いよいよ。そんなこと言わないよ。ほんとほら、いかんと思うよ。ネットの2チャンネルに書いてることを信じちゃう人種はどうかと思うよ、俺は。書いてあった疑惑で確認をしに来るまではいいと思うけど、真に受けちゃうのは良くないと思うよ。例外なくアホですね。ネットの掲示板信じるようなやつは例外なくアホですね。まあ、そんなアホばっかだから頭のいいやつらがね、どんどん上に登っていけるんですよ。実際そういうアホがいっぱいいるんだもんな。笑っちゃうな。いっぱいいるよ。本当だ。まあ2ちゃん、まあ2ちゃん見てるって公言してるやつは、まあはっきり言って恥ずかしいね。2ちゃん毎日見てますみたいな公言してるやつははっきり言って恥ずかしいけど、まあそうだな、まあ恥ずかしいな、正直な。まあ、茂雄みたくネタにするぐらいの余裕は欲しいけどな。まあ正直、健全な精神でいるのは無理だね。毎日見ちゃうようになるとね。はい。行くぞ。まあでもね、それでも見てしまうのが人間っていうのかもしれませんけど、俺は見ないっすね。毎日見ちゃったらこんな偉そうな放送できねえよ。私はちなみに6点じゃなくて3点倍します。
私は3点張りするので、あの私が負けた瞬間1億が6人に配当されます。だ私はあの2人が同じところ張るという、そういうスタイルでいきます。入りますか。おロアいいぞ、おロアロアいいぞ、おいロアアビバお疲れ、おロア待ってるから来い。いやお前らこの流れだったらロア浴びるだろ。おいロア後払い、おロア後払いでいいぞ、おいロア後払いでいいからすぐ来い。ロア皆さんがこう今緊張状態だからダッシュで来い。22フロアロア、ロア浴びるな。これロア、いやロアこれね、そうだな、714、いやこれロア浴びるな、これはい、ロアお疲れさん、ロア3 days 頑張ったな、なあ3名来てくれたハースストーン、15名来てくれたアビオフ会、そして今日のバーなあ、お前が最もリアルで人気のない時に集まってくれた人たちだから忘れんなよ。さあちょっと皆さんね、まあ、ロア君 3days、うちのライブハウスで頑張ってくれましたので、ここは打ち上げ。うん？どういうこと？ニャロメ、そういうの放送で言わなくていいよ。ニャロメ、あのチーム員？ニャロメ、なんかラグナの放送荒らしたって本当、そういうのやめてな。うちのチーム員が他の生主の放送で恥ずかしいことやんのやめてな。文句になったら抜けてくれ。うちのチームには他で絶対迷惑かけないでくれ。ただでさえ悪名高いのに一人でも変なことやられると、これだからフィクサーチームあって俺言われたくねえんだよ。どういうこと？よしかい、どういうこと？放送で余計なこと言わなくていいって言ってんだよ。ソフィアから手紙とか関係ねえだろこの放送に。除名はしねえけど、そういうソフィアがどうとかそういうのいらねえんだよ。よし行くぞ。キッズはキッズはもうやめてもらうよ。別に少年は来てもいいけど、よそ様に、よそ様に迷惑かけるやつは。おい行くぞ。ちょ、にゃらめ、うるさい。真剣勝負中うるせえよ。ちなみに俺はこれは練習ね、俺は8番張ります。思い出の8番を張ります。789、これ練習です、これ練習です。うわー浴びってるよ、危ねえ、浴びってんじゃん、89で浴びってんじゃねえかお前、お前これ危ねえな、おい危ねえな、これよ。アビ、練習か。アブ、わら、おし。いやー、これ、いや、ファーストライン危ねえな、これ。これ、ファースト危ねえな。俺、8番は張るよ。みんな内戦機ってなってるよ、わら。8番。誘導ミサイルのごとくついていきますな、わら。横アビ、追い出す大丈夫か、社長。8番。くすくす、わらわら。8番27番、最初の前半って負けたよね。もう一回いくわ。8927、8927いくわ。8927、8927、本番、いや本番だよ、本番です。
18、18、28のスーパーコンボがみたいです。大丈夫ロアビルから。25番は全員避ける。25は全員セーフ。いやー、ちょっと待って、これはねー、おめえ、わらわら、いや、これはわらわら、これここキャンデル、これ緊張するな、これぜ、わら、熱いなー、熱いわ、018、これなんか緊張感じがう、これ見てるだけでドキドキするな、018、ブルーオッケー、アルレッドオッケー、ヨピキグリーンオッケー、シオサンマ白オッケー、コロボボオッケー、ワルカスピンクはオッケーの、ロア水色はオッケー、ナナリーブラックもオッケー。おい、頼むぞ。21番。あっ震えた、わらわら、わらわら、わらわら、コロボボさん、やったわらわら、わらわら、ナイス、1億俺たち6人ナイスキャッチ、ナイス1億。こいつロア、何こいつ、このボボで言ってんじゃんと思って、これアビブラザー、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 ナイス、やった、俺取り返した、やった、今日の負け取り返した、やったー、ナイス、やべえ、アビちゃんと出身するやつらの姿を映さんと、笑、あびった、笑、かびー、いやー、アホですね。いやー、ほんと今ロアさんやコロボボさんは私があの日味わったあの辛さをね、共に共有できる仲間になりましたね。ロアにお帰りに5000万ちっ、3 days 打ち上げでアビってくる、まあ持ってますね。え、違いますね、僕は田舎者、ドラクエなマヌシ。いや、ウケんな、マジで。はい、ということで皆様、ナイスキャッチ。次に送ですか？え？さあ、スゴロクいきましょうか。やっぱり終わってるな。終わりだ。ロハ！やばい。先ほどまで飲み交わした、ゴリラが、ロハッツ！いや、これはビったなぁ。いや、これは皆様、これはちょっと期待してたよりボーナス入りましたね。5000万2回買ったのと同じですからね。いや、ウケんな。1億割る6だから、やっぱ。ちょ、皆さん、やばいっす。皆さん、やばいっす。6666万ゴールドからがナイゲッチ、はい、6666万ゴールドからまずはヨピキがナイゲッチ、はい、からの送る6666万ゴールド、まあ、ロアさん、まあ、アビーですね、コニコ動画、そしてアルル、さあアルルね、もう皆さん、アルル毎回、今日ロンダルキありますか、今日ロンダルキありますか、あの欠かさず打ってきてますから、さあそこが実ってアルルナイゲッチ、さあ6666万勝ちです、1666万勝ち、6666万ゴールドからアルルヨピッキー、そしてナナリー、さあこちらがナイキャッチの6666万ゴールド、2000万儲け、儲けるな、
6666万ゴールドキャッチからが、コロシアムは今日はないかな。あ、ワルカスだ。ワルカスフレンドになれませんか。ワルカスさんご覧になってたらこれフレンドになれませんかね。ぜひともこのビップメンツの中で、なってる。ワルカスなってた。失礼。オッケー、6666万ゴールド、ナイスワルカス、ナイス。さあ、送るからの6666万ゴールドからの、お後申し上げたいな、ホロポポ、あ、おやすみなさい。塩さんま、塩さんまも勝つよな、こういう時な。ナイス塩さんま、シュラン組からナイゲッチ。いや、やばいな。練習の一周、あ、そうだね、確かに。1119番、確かに。ロアが来なかったら、そのまま、はい、一周あれだよ、確かに。危ない。いやー、ちゃんと取り返して終わったな、ちゃんとな。おい、なんかこいつ、なんか用事しな、こいつ。なんか用事しな、こいつ。なんか用事しな。嫌な予感。なんか用事してんのこいつ。身代わりコインロア。すごいか。皆様、今日は一応、今日はいい、今日は一応皆さん。バイク来るか。